そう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 ゲームどうもりょうでーす。わしでーす。どうもゆうたかでーす。かぶってんだよ。今日の企画説明をお願いします。俺に任せちゃうんだね。こより爆笑ゲーム。こよりを使ってくしゃみをするわけなんですけども、そのくしゃみをすると同時にはい。一言面白いことを言います。なるほど。一人がくしゃみをします。でもあと二人はお茶を含んで吹き出したら負けというゲームです。簡単ですね。なかなか。お茶でもまあこんな感じで。どうしたの？どうしたの今の。それではやっていこう。順番決めをしていきたいと思います。さあクールじゃんけん。最初はじゃんけんぽい。あいこお茶を含みましょう。笑わしてやるかんな。笑わしてやるかんな。ねえねえ早くしてくんねおめえら。ねえ俺何やってんの一人でこれ持って。はい行くよ。そんなんで言われたくないセリフ。涙出てああ好きだよ。愛してる。以上です。涙やべえんだけど。よし、じゃあ口に含んでいこうかな。もうすぐ出るから。あれよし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 んでは行きますよ。いいですか。まだやってないよ。気管に入ってた。あのさ、鼻にくっついてるじゃん。鼻に入れたのに曲がってこっちから出てきてんの。こうやってやつよ。ちょこちょこ。あとちょっと。早くして。早くして。早くして。ここだ。おお。くるくるくる。いいよいい感じ。鼻足出てきた。アクションパイナポーゼリー。アクションレーン。アクションアドレナリン。アクションハードゲイ。